おはようございます。パティシエール、今日のおやつです。今日のおやつはいちごのシャルロットケーキです。ちょっと本格的なお菓子に挑戦ですね。周りのビスキュイと中のババロアがとっても美味しいです。ぜひ作ってみてください。まずはビスキュイを焼いていきましょう。卵黄と卵白を分けていきます。ビスキュイっていうのは油分が入っていないスポンジなんですけど、卵黄を泡立てて、で卵白も泡立てて混ぜて作っていきます。今回は別立てっていう別々に泡立てる方法ですね。卵黄に砂糖を加えてよく泡立てていきます。結構すぐにダマになってしまうので、このようにハンドミキサーを外してよく混ぜてからですね、かけていった方がいいです。いきなりハンドミキサーでやると飛び散ってダマになったりします。こんな感じでかなり白くもったりするぐらいまで、3分とかですね、よく泡立てていきましょう。こうすることでとってもふわふわな美味しい生地に、軽い生地になります。で卵白も泡立てていきます。砂糖は3、4回に分けてですね、しっかり角が立ってツヤがある状態まで泡立てていきましょう。今回はちょっと本格的なレシピになるので、練習がおすすめです。なかなかね、ビスキュイ最初からめちゃめちゃ上手にできるよっていう方はいらっしゃらないと思うので、何度も練習してみてください。こんな感じですね。しっかりと3、4回に分けて砂糖を加えてツヤがある状態にしていきます。こうなったら卵黄と卵白を混ぜていくんですが、その前にこんな感じですね。ちょこっと置いておくだけで卵白がすぐザラザラになっちゃいます。なので、泡立て器に持ち替えて、全体をよく混ぜて均一にして、で、すぐさま卵黄を混ぜるっていう風にしていきます。最後の仕上げみたいな感じですね。手でこうやってよく泡立てていきます。で、ツヤがある状態になったら、すぐさま先ほどの卵黄を加えていきます。もしここで時間が経っちゃうようだったら、ボウルからこそげる時間はとりあえず後でいいので、さっと混ぜるのを先にやりましょう。この卵黄を卵白にささっと全体にこう散らばせていくのを急いでやっていくことで、卵黄がこの卵白がザラザラになるのを防いでくれます。こんな感じでマーブル状態で大丈夫なので、粉を入れて混ぜていきます。粉は卵白を泡立てる前に2回振るっておきましょう。で、粉を入れてツヤが出るまで混ぜていくんですが、もう完全にここで混ぜ切っちゃうと後で絞る時にダラダラってなっちゃうので、ツヤが出る寸前ぐらいまで混ぜていきます。ゴムベラで下からすくい上げるようにしながらよく混ぜていって、で途中でこう粉を払ってですね、結構ふわふわっとした状態がキープされてると思います。絞ってもダラダラしたりしない感じですね。このぐらい泡も強くてプリプリっとしてる状態で大丈夫です。絞った時にちょうどツヤが出るぐらいで止めておきます。絞り袋に入れて手早く絞っていきましょう。これもまたずっと置いておくとどんどん泡が潰れていってしまったりするので気をつけてください。余熱も忘れないようにしてくださいね。絞る前ぐらいには余熱をし始めないとオーブンが温まらないと思うので、もう生地とかも上手に作れちゃうよっていう方は作り始める前からオーブンを温めておきましょう。でこんな感じで帯を取るときは帯の下敷きですね。これに沿ってやっていくとすごくやりやすいです。ただノートこの大きさに切っただけなんですけど、それに沿ってこう絞っていきます。で絞るときもう一個ポイントがあります。できるだけ同じ太さで絞っていくんですけど、こうあまりべったり隣とくっつけないで隙間をほんの少し開けるようにですね。そうするとどうなるかっていうと、この子たちは焼いていくとオーブンで膨らんでいくんですが、膨らむときにこの隙間の分ですねはあんまりギュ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 押し合わないので、ボコボコがより際立って綺麗なシャルロットになります。あんまりこれをぎゅうぎゅうに詰めて絞ってしまうと、膨らんだ時にちょっと平らっぽくなってボコボコがあんまり出てなくて綺麗な感じにならないので、ほんの少し隙間を空けるようにですね。であとはテンポよく絞っていきましょう。絞り終わりの方はですね、後で下の方に使っていきます。できるだけあんまり尖らないようには絞っていきましょう。
こんな感じで帯はつなぐので2本取って、で底の丸と、あとは中に入れるセンターの丸っていうのを2個用意しておきます。ちょっとうまく絞れなくっても型で抜いちゃえば OK なので、あんまり形は気にしないでください。この5号の型よりもほんの少し大きくして、後で型抜きができるようにしていただければ OK です。で、中に入れるようなやつは小さめですね。これは後でピューレを染み込ませて中に入れていきます。残った生地も予備として絞っておきましょう。できたら粉糖を振っていきます。この粉糖が後で表面をきれいに仕上げていくものになるので、2回振っていきます。1回振って数分経つと粉糖が溶けて中に染み込んでいくので、2回目の粉糖を振って、で今度2回目の粉糖は溶けないうちにささっと焼き上げていきます。あんまりたっぷり振りすぎてしまうと、後で焼いた後にカッチカチの粉糖コーティングみたいな感じになっちゃうので、ほどほどな感じですね。焼き上がりはこんな感じですね。ふわふわしていて、でこっちの中に入れるのとそこに敷くやつは粉糖をしていないんですが、そこにこんな感じで焼き色がついてれば OK です。粉糖した方もちょっと焼き色がついてます。で乾燥してしまうのですぐに冷ましていきましょう。で冷めたらすぐに紙から外してラップでくるんでいきます。この側面の部分ですね、後で丸めて型に入れるんですが、この丸めた時にボキッと折れたりすると悲しいので、ラップで包んで30分とかですね、置いておくと柔らかくなって型に入れやすくなります。はい、では待っている間にいちごムースを作っていきます。いちごムースはいちごピューレと生クリームを合わせて作っていきます。いちごピューレは今回は冷凍いちごで作っていきます。これは生のいちごとかいちごピューレを購入して作っても大丈夫です。お好みの材料で作ってみてください。砂糖を加えてレンジでチンをして溶かしたらミキサーにかけていきます。だいたいレンジでは600ワットで 4,5 分ぐらいですね。すると溶けると思います。あとはミキサーに溶かしていきましょう。食感はお好みでこすかこさないかっていうのは決めてください。今回はこさないでそのまま使っていきます。ゼラチンを水でふやかしていきましょう。こんな感じですね。では、お湯に溶けるタイプの粉ゼラチンなんですけど、こうやってふやかすことで後でダマになりにくくなります。5分ぐらい経つとこんな感じでしっかりふやけていくので、レンジで30秒ぐらいですね、溶かしていきます。沸騰しすぎるとゼラチンがダメになってしまうことがあるので気をつけてください。よく混ぜて溶けていることを確認したら、ここにピューレを加えていきます。いちごピューレはさっき冷凍のいちごで作ったので冷たいことがあります。なので最初はほんの少し加えていきましょう。ここで固まらないっていうことを確認したら、残りのピューレも加えていくような感じです。もし固まってしまったらここで湯煎に当てて溶かしていきましょう。生クリームはこんな感じで6分立てとか7分立てぐらいですね。ちょっと柔らかめで少しだけ筋が残るぐらいに泡立てておきます。生クリームはしっかり氷水に当てて泡立てていきましょう。で、そこに先ほどのいちごピューレとゼラチンですね。これは加えたら、あとは混ぜていくだけです。混ぜすぎてしまうとザラザラしたりすることがあるので気をつけてください。生クリームも泡立てすぎてしまうとザラザラすることがあるので十分注意していきましょう。そこのポイントだけしっかり守っていけば、ふわふわっとして美味しいいちごのムースが完成していきます。これはシャルロットの中に入れてもいいですし、何かこれだけで他のお菓子に使っても美味しいですね。意外とムースって簡単だなって思いませんでしたか？ぜひ挑戦してみてくださいね。では型準備をしていきます。先ほどのスポンジですね。こんな感じで柔らかくなってきているので、端っこを切り落として型に入れていきます。つなぎ目になる部分はですね、包丁できれいに切ってしまうときれいにまっすぐつながっていくので、ここは切り落として中に入れていきます。
端っこは食べてみてくださいね。で、この絞り終わりじゃない方を上にして入れていきます。で、反対側は、なんとなく長さを合わせて、ギュッと入るように入れていただければ OK です。こんな感じでちょっと長めに切って入れてみて、ちょっと1本ぐらい長いなと思ったら1本ぐらいこう切っていくような感じですね。長さちゃんと測ってももちろん OK です。私は結構ズボラタイプなので、こんな感じで目見当で入れてっていうのをやっちゃいます。ここをギュギュッと入れていく感じですね。そうすると後でムースが漏れずに綺麗に仕上がります。で、こうなったら中に先ほどの丸く絞った方のやつを入れていきます。で、丸く絞ったやつは型を抜いていくので、こういう風にボールとかですね、ぴったり合いそうなものを重ねて切っていくと分かりやすいです。こんな感じで丸く沿わせながら切っていきましょう。あとは中に入れるだけですね。で、しっかりと押し込んでいって、先ほどのムースを入れていきます。ふわっとしたいちごムースが美味しそうですね。こんな感じで半分入れて、で、先ほどのスポンジを中に入れていきましょう。で、スポンジには、いちごのピューレを染み込ませていきます。こうすることで、後で食べた時にここがすごくいちごが濃く感じられますね。これをちょっとしたいなって思ってたので、砂糖も先に入れてます。で、これは中に押し込んで、あといちごを入れていきましょう。もういちごもりもりでとっても豪華ですよね。この時期には欠かせない感じの仕上がりになりました。いちごムースも美味しいですし、生のいちごも入れていちごピューレもたっぷり使っています。こうなったら上の段のムースを入れて完成です。冷蔵庫で最低でも1時間以上ですね。硬さはお好みなので、自分でこれぐらいの硬さがいいなっていうところまで冷やしていってください。で、残りの生クリームをこのようにふわふわっと乗せていちごを飾って完成です。最後までご覧いただきありがとうございました。今いちごのケーキをかなり毎日のように更新してるので、いちごもりもりっていう感じですね。冬になったので美味しいいちごでたくさんのお菓子を作っています。ぜひ他の動画も見てみていただきたいと思います。